の上から「ああ長岡が焼けてる、長岡が焼けてる」って言って騒いで見てました。皆さんこんにちは。今日は祖母に戦争中の話と、あともう一つのビデオで戦後の話をしてもらいたいと思います。ってことで、おばあちゃん、戦争中の話を。はい、でも私はね、戦争中の話あまり知らないんですよ。だからうまく話せないかわかんないけれど、その頃東京が危ないというので、子どもたちはみんな疎開といって地方に住むようになりました。で、親戚のある人は親戚に、親戚のない人は学校単位で団体で疎開しました。私の場合は親戚が新潟の山奥にあったので、新潟に疎開しました。山奥なのでみんなのんびりしてまして、長岡は山本元帥の聖地なもので、米軍が目標にしたらしくて、すごい爆弾が落ちました。それを山の上から「ああ長岡が焼けてる、長岡が焼けてる」って言って騒いで見てました。でその翌日から防空壕といって、自分を守るために山の切り立ったところに穴を掘ろうということになって、みんなで掘ったんです。でその頃も都会では自分の家の縁の下なんかに防空壕って言って穴を掘って、そこに大事なものをしまったり、空襲警報が鳴るとそこに駆け込んで逃げたりしていたんですけど、山奥だから防空壕がなかったので、それから掘り出しました。で5、6人住めるぐらいの大きい穴を掘って掘り終えたよっていう時が8月15日で、その間は防空壕としてではなく、それからは野菜なんかを舗装する穴として使われるという笑い話があります。で私は本当戦争経験してないんですけれど、小学校1年に行った時にはお弁当を持って行って、それにご飯といっても大豆のいっぱいゴロゴロ入ったお弁当を学校からもらってきた記憶があります。お友達の話なんですけれど、3月の東京大空襲の時はお友達は お父さん川に一緒に入ってずぶ濡れになって、火の粉を避けるためにずぶ濡れになって逃げて、また川に入ってずぶ濡れになって、それで逃げた記憶があるそうです。で別のお友達はお家の近くに大きな清澄庭園っていって大きい庭園があって、木がうっそうと茂っているもので、そこへおばあさんと一緒に逃げて、おばあさんがお題目と言って、お念仏と言って「南無阿弥陀仏、南無阿弥陀仏」と言いながらその子をかばってくれたっていう話を聞いてます。戦争中でも食べるものが少なくて大変だったんですよね。今小田原にはね住んでるんですけれど、小田原には昔軍需工場があったもので、やはり結構爆弾が落ちたそうです。じゃあこれから戦後の話をします。戦争中は山の中で全然戦争も何も知らなかったもので記憶にないんです。それで、このビデオの前編も終わりで、後編で戦後の話をします。見てくださってありがとうございました。